はい、明けましておめでとうございます。お久しぶりの投稿になってしまいました。ちょっと動画を投稿するのが、ちょっとサボり気味な私でございますが、本年も、よろしくお願いします。はい、ということでですね、今日は、動画のネタがあんまりなかったというのもあるんですけど、とりあえず、まあ、新年ということで、まあ、ちょっと、過ぎちゃったんですけど、新年ももう6日経ったんですけど、この投稿日に。まあ、昨年のね、振り返りをしようじゃないかと思いまして、まあ、昨年ね、これちょっと、タイトル書き忘れてるんですけど、防御武将。まあ、ソロ防御に限って、まあ、どんな武将が、まあ、去年、2020年は、どんな武将がソロ防御で活躍したのかなっていうのをちょっと、もう独断と偏見で僕がランキングしていこうという動画になっております。では、ご視聴ください。はい、では今回は20位から紹介していこうと思います。で、まあ、20位に紹介するのはいきなりなんかブーイングが起きそうなんですけど、キツノちゃんです。まあ、直接的な火力っていうのは全然ないんですけど、まあ、こいつを模倣して、まあ、嫌がらせみたいな感じで、こう結局期間を遅らせることによって火星の時間を稼ぐといったような使い方をされている方がまだまだ結構いらっしゃるようで、結構去年は、2020年はまだまだ活躍していたのではないかなと感じました。時間がないので20位からだとちょっと飛ばし目に行っていきます。はい。では19位ですが、まあ名古屋三三郎ということで、まあ防御の攻撃でももちろん強い宿営武将なんですけど、こいつはまあ、主に部隊の、壊滅防止、まあ妨害部隊、避雷死になってしまう落石の部隊などによく使用されていたかなと思います。はい、では18位ですが、まあ、足利義輝です。このカードは結構昔に出た武将ではあるのですが、兵法成長が、じゃない、防御兵成長値が140ありまして、まあ、少年王部隊や柳生赤柱部隊においては、まあ、最強の部隊を作る上で必要になる一武将だということで、まあ、この順位にさせていただきました。まあ、さらにコスト比もなんとマイナス1コストになるので、まあ、とてもいい、まあ、コスト比においては最強クラスという部署になっておりますね。まあ、強いです。はい。で、17位になりますが、松永久秀。まあ、この武将は言わずと知れた、まあ、被害兵士増加武将嫌がらせカードですね。まあ、しかし、これによってポイントが稼げる量が増えてくるので、一線防御、高順位を目指すのであれば必須のカードになってくると思います。で、次に16位に入りますのが、まあ、この、新編の北条氏康ですね。まあ、こいつは模倣元として非常に優秀で、いくつだったかな、確か160いくつくらいの防御力を出すんですけど、まあ、それが、まあ、模倣可能ということで、とても強いですね。で、しかし、この制限が3列目以降の本丸防御陣形のみということがありまして、まあ、そこでちょっと陣を下げてしまいましたね。次に15位になりますが、豊臣秀吉です。まあ、こちらも新天皇派ということで、まあ強いですね。SSS スキル持ちなので、スキル追加がしやすいという点と、まあ、初期スキルが、まあ、コスト減、さらに S2 スキルもコスト減、まあ、スーパーコスト比の派ということもありますし、数少ない5コス武将で足なのお供にもなります。まあ、様々な点を考慮してかなり強い1枚ですよね。はい。で、14位になりますが、こちら今川義元です。まあ、防御での相手の保護スキルを貫通して攻撃力を下げるので、まあ、必須クラスのカードの一つですね。防御を極めるのであれば。はい。で、次に13位になりますのが、長曽我部元親です。まあ、なんといっても3倍になるという、誰が見ても強いスキル持ちですね。まあ、もちろん極限枠に布団、
まあ、普通見たまの、時などをつければ、まあ、とても強い武将になりますね。まあ、問題があるとすれば、こちらの付与難易度が高いことですね。はい、そして12に来ますは、こちら一条兼定です。まあ、2倍スキル持ちといったことが、まあ、とても強い武将です。さらにコストが4.5と大きいので、さらに、まあ、防御成長値、兵法成長値ともに大きいです。まあ、万能性という意味でかなり使い勝手のいい武将となっております。はい。では、こちらがですね、11位となってしまい、ちょっとランクイン、ベスト10入りを逃してしまったんですが、毛利元就です。まあ、20%上昇にレベル10になるとなりますね。はい。まあ、コストも5ということで、芦名のお供の一人になります。まあ、芦名を使った最強防御部隊を組む上では必須の一枚となるでしょう。はい、では、この次は10位と9位の紹介です。まあ、10位がこの上杉明貞で、9位がこの虎月院ですね。ちょっと僕が持ってないので、画像を用意できなかったので、ウィキペディアの画像で申し訳ないのですが、まあ、10位以内になってきたので、ちょっとゆっくり解説しましょうか。まあ、ここら辺は多分解説すると長くなってしまうと思うので割愛しますが、まあ基本的に長矛とこの万能なんちゃらが発動すると、まあ防御力の底上げですね。まあ、言っちゃえばもうバランス防御した場合に限りますけど、バランス防御するのであれば毛利元就と同様に防御力の底上げがされるスキルということになってますね。で、まあ、上昇率的には、まあ、虎月院の方が大きいので、虎月院の方がちょっと順位が9位で上ということになっております。はい。で、次に、7位と8位ですね。まあ、こちらが、まあ、8位、鈴木茂之、花春夫人が7位という感じですかね。まあ、花春夫人の方がコストが少ないっていうのと、まあ、一応、戦機の対応武将っていうのもありますし、まあ、兵法値も2.5上昇ということもありまして、花春夫人の方がちょっと上かなっていうのはあるんですけど、まあ、入手のしやすさ的には鈴木茂之の方が入手しやすいかなという感じですね。取引も可ですし。で、まあ、どういった点が強いかなという話ですけど、まあ、皆さんご存知の通り、今川義元っていう、まあ、今攻撃のトップメタ武将がいるんですけど、そいつの対策になり得るので、まあ、最強部隊を対策できるという点で、まあ、非常に優秀、まあ、持っていた方がいいですね。まあ、今川の補正が入るか入らないかだけで、大体どれくらい変わるかちょっと計算してないですけど、20%くらい相手の攻撃力も上がると思うので、まあそう考えたら、やはりこれを使うだけで今が無力化できるというのは非常に有効だなのではないでしょうか。はい。では次に6位ですが、まあ、朝倉孝景さんがここにランクインしました。まあ、ちょっと独断とね、偏見で選んでいるので、もしかしたら、いやいやいや、今まで紹介した武将の方が上だろうっていう方も、もしかしたらいらっしゃる、まあ、いらっしゃるでしょうけど、まあ、朝倉孝景も、模倣部隊で防御をしてる方っていうのが、まあ、中堅層に一番多いと思うんですよ。で、まあ、本当の上位層になってくると、もう、普通見たまの時とか、ソハヤのなんちゃらみたいな、総束のね、なんか、武将スキルをつけて、10スキルだけで固めたのが最終的な究極形なんですけど、まあ、そこに至る人ってのはごく一部でして、まあ、去年の合戦で多く見られたっていう点においては、まあ、朝倉孝景、だいぶ多くの人がやっぱソロ防御で活躍させてたんじゃないかなっていう点で、この順位にしました。まあ、結構昔に出た武将ですけど、上昇率は、まあ、大友宗麟に引けを取らないくらいですね。模倣元としてソロ防御をするなら非常に優秀だと思います。はい。で、5位に入ってくるのが、まあ、大友宗麟です。理由はさっきの朝倉と同じですね。模倣元として非常に優秀で、まあ、すごく一般的に
使用されていたのではないかなと思います。まあ、こちらに関しては貼り付いていなければいけないという条件はありますが、逆に言えば貼り付いてればどんな条件下においても、まあ、1.5倍という点が強いのではないでしょうかね。まあ、両方合わせて使っている方というのも多分多かったと思いますね。非常に優秀なカードです。はい、ではこちらがついにやってまいりましたね。4位の織田信長、最新の武将です。まあこいつは本当トップクラスで強いですね。ただまあ問題があるとすれば、ほとんどの人は攻撃で使うという点でしょうか。まあ、防御を本当に極めたいのであれば、まあ最強のカードの一枚になるのですが、まあ、同盟武将をそんなに何枚も使えないのが戦国戦なので、まあ、ちょっと使いづらいなって点は多いと思うのですが、まあ、攻撃においても最強、防御においても最強、まあ、この2点を取ってね、まあ、この順位にさせていただきました。はい、で、いよいよベスト3ですね。はい。なんか灰色のカードが映ってますが、なんすかね、これ。ちょっと僕持ってないんで誰だかわかんないんですけど。まあ、それは冗談として。まあ、前サバでちょっと持ってないんで画像を用意できなかったんですけど、まあ、足並み竜二です。どんだけ足並み嫌われてるんだよ、こいつって感じなんですけど。まあ、3位は足並み竜二です。はい。まあ、防御においてもね、結局のところ、まあ、合計23コス。こいつのコストプラスを合わせて。23コスかな？で、防御すると、なんか最近のね、結構、コスト上昇によるスキル、あれなんだっけな、新スキルの、信長の S2 のスキルとかで、ドーンって火力が上がるんで、まあ強いですよね。まあ、問題があるとすれば、まあ、そのスキル付与の難易度が超難しいので、そんなもの実現できるやついんのかよ、みたいな。まあ、上の方にはいますよ、もちろん。いますけど、っていうのがちょっと問題ですね。まあ、ただ、本当に防御の最強の最強を目指すのであれば、まあ、間違いなく入ってくるであろうカードですね。本当、防御でも攻撃でも、織田信長と足利義満はトップスに入ってくる武将ですね。はい。で、第2位が、まあ、少年王です。まあ、本当は柳生石秀斎っていう最近出たカードもあるんですけど、まあそっちはちょっと出たのがつい最近すぎて、ちょっと2020年活躍してなかったなっていう、活躍してなかったなっていうか、まだなんつうか出たばっかりすぎて、多分今年っていうか2021年、まあ大活躍するであろうカードなんですけど、まあ2020年活躍したっていう意味では、ちょっとこの少年王にちょっと、まあ、もう、ちょっと譲っていただきたいなということで、今回、柳生石秀斎ではなく少年王にしました。はい。で、2位が少年王ですね。まあ、理由は攻撃における今川と役割は同じです。で、攻撃における今川とよりも評価が防御で高い点は、まあ、正直、足名を防御に使える人、歯織田信長2.5倍の織田信長を防御に使える人ってのはごくごく一部なんですけど、まあ、攻撃に回しちゃうからね。なんですけど、まあ、少年王は、まあ、その足名、織田を抜きにしても、とりあえず入れときゃ強い っていう武将なんですね。で、五輪書がまだ2020年はそんなに出回ってなかったので、まあ、落石に比べてね、その今川よりも強かったのかなっていう気もします。まあもちろんその攻撃と防御なので比べる対象ではないんですけど。まあとりあえず3倍にするは強かったです。本当にどこにいても活躍してくれる武将だなと思いました。まあ2021年はちょっと柳生さんに譲ってもらう形になるのかなと思いますね、その座を。はい。でまあ堂々の1位は、まあ皆さんね、もう分かってたでしょう。尼子常久です。まあ、これに文句言う人はいないんじゃないかな。正直2位以下に関しては多分全部、まあ賛否分かれるような 順位にしたと思うんですけど、まあ1位は尼子常久でしょ、正直。まあ、防御っていうのは一部隊でするものではないので、まあ、
小舞台でするものじゃないですか。5列目までで。で、尼子綱久入れたら、まあ、簡単に言えば5舞台が6舞台になるみたいなもんなんで、簡単に言えばね。まあ、コストが1舞台ゼロになると。ということは、その1舞台分のコストをプラスして、本丸上神経ができると。まあ、強い。なんか小学生が考えた強いカードみたいな感じで強いんで、もうこれは文句なしで 1位に入ってくるのではないでしょうか。はい。ということですね。はい。というわけでした。どうでしたでしょうか。まあ、ちょっと今回は、ネタがなかったってちょっと言い訳させてほしいんですけど、まあ、ちょっとネタがなかったので、なんか勝手にランキングするだけっていう、まあ別に厳正なね、調査をしたわけでもなく、なんか100人にアンケートを取ったわけでもなく、ただただ僕の独断でベスト20っていうのを決めたので、まあほんとただなんか暇つぶし程度にね、見ていただけたらなと思って、まあそれで楽しんでいただけたらなとまあ思っているんですけど、まあどうだったでしょうか。はい。まあね、今年もまた2月になったら刷新がね、ありますし、進展が出るでしょうから、また環境も変わってくるかもしれませんね。はい。ではまた、今年も一年、ちょっと僕が戦国戦を続けているかどうかは定かではありませんがね、今年の終わりまで。まあでも、まあ少なくとも今のところやめるつもりはないので、まあ今年の一年、まあよろしくお願いします。お疲れ様です。